アルテタは冨安を途中投入する際、試合展開によって右か左か決めていて、冨安にとってはそれが普通。冨安はアーセナル入団コメントで、言われたらフォワードもやると答え、23年にはウイングで勝利に貢献した。冨安を踏みつけたエバートンのゴッドフリーはソン・フンミンにもギュッとした。冨安の獲得に懐疑的だった現地のコメンテーターが、冨安の活躍のせいでいじられた。冨安健洋はアーセナルでチャンピオンズリーグデビュー、セビージャ戦ではセルヒオ・ラモスにちゃんと削られた。冨安は20歳の誕生日、遠藤航の家で人生初のビールに一口でベロベロになった。三笘はプレミアでプレーした日本人10人というクイズで冨安をナチュラルに忘れ、出題者も三笘も滝をこの10人に入れていなかった。冨安はファンサでウインクしがち。